栗姫幼稚園園児たちを紹介しますね。姫ちゃん、はーい。おうくん、はーい。パパおくん、はーい。そしてきほ先生、はーい。みんな仲良くしましょうね。栗姫が始まるよ。最後まで見てね。先生、今日ここで泊まるの？今日ここで泊まるの？じゃあ僕たち3人の貸し切りだね。はい、そうじゃないんです今日は。今日はネバネバ幼稚園のネバールくんと、あと納豆お兄くんも一緒に泊まることになってます。ネバールくんと納豆お兄くんいるの？どこ？どこいるの？今そろそろ到着すると思うんですけどね。いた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 。いたよ。あ、来られました。ラットお兄くんもいるよ。ラットお兄くん、ネバールくん、こんにちは。僕ね、ラットお兄くんのこととネバールくんのこと知ってるよ。私の大好きな、知ってるよ。あ、そうなの？なんで、ありがなっと。ラットお兄くんあるでしょ、身長190センチあるんでしょ。そうだよ。めっちゃ高いね。一番でけえんだよ。保育園、幼稚園幼稚園、保育園、幼稚園、どっち、幼稚園、幼稚園で一番でっけえのがわしだよ。幼稚園よりも大きいね。わしじゃないえ、ネバール君ちっちゃいね。私のが大きいじゃない、ほら。そうネバか、うん、ネバール君のが大きいネバ。うわー、大きい。大きい。ボブサップより大きいね。幼稚園生なのにボブサップよく知ってるね。僕ね、格闘技好きなんだ。じゃあ行こうか。はい、今日はこちらでみんなで泊まるの。みんなで泊まるの。遊ぼう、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 遊ぼう。今日、ネズミ遊ぼう。寝ないで。ちゃんと寝ないとダメですよ。はい、なんで真っ暗なんで、真っ暗なんで。あ、そうね。はい、楽しみがいっぱいですね。行きますよ。行くよ、行くよ。鼻くそつけちゃおう。はい、それでは今日泊まるのはこちらです。すごいね、ここ。先生、ここって築何年？120年なんです。120年だったら、はい、先生の方が先輩だね。先生の方が先輩？うん、違います。え、違う？計算ができないみたいですね。お勉強ですね。え、先生が築何年？はい、全然作れない。300年だ。え、20年。まあ、行きますよ。はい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 。え、なんか濁されたよ。はい、行きます、行きましょう。はい、行きますよ。なんでこれ、これ石拾ったよ。あ、ダメです、これ持ってくダメです。また置くん、また。え、あ、石？石？石食べよう。後で食べよう、中ちゃん。普通揃えるんだよ、こうやって。え、すごい。こうやるんだよ、こうやってね。知ってるよ。あの畳はね、あのなんかスリッパとか履物をね、履いちゃダメなんだよ。知ってるよ。知ってるね。うん、あ、僕も知ってるよ。ラトニー君知ってる？うん。敷居はね、簡単にまたいじゃいけないんだよ。え？だからダメなんだよ。ラトニー君、こっち来れる？頭うついてね。ほら。この畳の縁を踏んじゃいけないって言うのね。そうですね。そうよ。
先生どうした？先生先生倒れた。ちょっと先生先生やばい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 先生しっかりして。あれ何言ってたの？先生なんで遊んでるの？開けた。開けちゃダメなんだよ。下から閉めた。あ、オッケー。何して遊ぶ？何して遊ぶ？またもうちょっとね、バレの時間がありますので、いろいろ考えていきましょう。それでね、今日ちゃんとね、前みたいにみんな寝ないのダメですよ。今日はちゃんと寝てください、夜寝るときは。はい。おー、朝ばあぜ。朝ばあぜに。もし、この間みたいに寝なかったら、今日どんぶらこばばあじゃなくって、イカゲーム女の子が来ますよ。えぇ、やだ、ねえ、守ってよ。守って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 。ドンブラコババがね、この間登場したのでね、うん、もうやばいよ、やばいやばいよ。え、ドンブラコババ会いたい。ドンブラコババはね、寝なかったらね、うん、登場するんですって。え、で今回は、今回はイカゲーム女の子が来ますよ。イカゲーム女、はい、ね、なんしよう。ねえ、ね、だからちゃんともう寝る時間になったらきちんと寝ましょう。はい、ね、先生これさっき石見拾った。どこから持ってきたの？そのパパの前にあった。おにぎり食べちゃダメですよ。おにぎり食べな。まあ、食べちゃダメですよ。はがわれちゃいますよ。怖いよ怖いよ。そんなの来たらもう早く寝ないと。あ、寝ばれて寝ちゃった。いい子ですね。寝よう寝よう。寝よう。寝てふりしといたらバレないよ。寝ようぜ。パパ君ちゃんと寝なさいよ。寝ようぜ、寝ようぜ。寝てふりしといたら大丈夫だ。はい、じゃあもうみんなね、眠たいので寝てくださいね。はい、寝てる、寝てる。寝てるみんな。みんなちゃんと寝たかな。先生まだいるからね。寝てふりをみんな頑張れ。今日も引かずにようにゃんにゃん。寝てるよ。起きてないよ。なんか納豆お肉の寝方がすごいんだけど。すんごい顔して寝てるんだけど。本当に寝てるのかな。寝てる。半笑いの3人はどうしましたか？ふにゃふにゃ。
かしいです。ダメだダメだよ。カショーカショー。先生このまま早く寝なさいよ。カショー。ナタニクナタニクナタニク。はい、はい、あ、ラットお兄くんもできるね。ネバル君は黒柳美術館いいね、それいいね。うさいいね。何これんだいイカキングの声があれえうぅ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 すみません、出た出たこれじゃねえよちょっとみんなが遊ぶかな来たんじゃないこれもともとはパパオくんが遊ぼうって言ったからこれもう外まで逃げた方がいいよね絶対これ逃げよ逃げよ早い外逃げよねえ外逃げやばいんじゃないのね、バルト。その場から動かなければ大丈夫。見えてる、見えてる。こっちに逃げた方がいいんじゃない？こっち。やややや。うがこっちピアスにだ。うがこっちピアスにだ。う
がこつぴやすみだ。むがこつぴやすみだ。先生、変なババアが出た。ちゃんと王くん逃げちゃった。捕まえた3人今からお仕置き。怖いよ。なんとお兄くんが遊ぼうっていうくらいダメなんだ。ババアくんが悪い。ネバルくんが悪い。ネバルくんが悪いよ。怖いよ。トニー君が起きてた。人のせいにしちゃダメですって。助けて。遊んでたくせに何言ってる。悪いことしてない。ネバル君遊んでました。素直に言ったから許してください。ネバル君も遊んでましたね。はい、素直に認めます。ダメです。正直者がバカを見るんだから言わないでください。私一回も寝たことがありません。人生で変な嘘つかんじゃいけない。ネバル君が遊んでて僕は遊んでません。もっと嘘ついてる。助けてください。ネバル君だけ助けてください。そう、ネバル君と私セット。助けて。みんなお仕置きです。最後にチャンスを上げます。チャンス？チャンス？やった。片抜きです。はじゃじゃーん。 あれ？片抜き買ったんじゃない？これに成功したら助けてあげます。やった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 。優しいね、結構。あれこのバーバー、このバーバー結構優しいっすよ。やばい。難易度上げられたんじゃない、ネバール君。ネバール君だけ難しいので。かわいいですね。あ、探してる。やっと簡単なのにしてくれるな。変わってないよ。私すごく難しい。あ、僕難しいよこれ。変わったな。変わったぞ。じゃあこれ、頑張るぞ。いいよ、頑張って。僕だけ帰るぞ、うちに。僕だけ帰るぞ。これやればいいね、パパ。そうだよ、そうだよ。でも、失敗したら消滅します。消滅？怖いな。
あーこれ私難しいやつだからこれイカゲームで見たんだ。こうすればいいんだ。舐めるやつ。あーズルだよそれ。美味しい。あ、美味しい。あ、食べた。美味しい。食べた。美味しい。美味しい。消滅。美味しいよ。消滅だ。あーよっしゃ今のうちだ。ネバル君頑張るぞ。ネバル君結構進んでるよ。ネバル君ちぎれてない。ああ上手上手にやってるね。ネバル君めっちゃ上手。ネバル君この調子。ああバレをくっつけてくっつけてネバル君。ネバル君やばい。まだな、なんでもないです。なんでもない。まだちょっとネバル君くっつけてたらわかんないから。あ、よかった。セーフ。まだ大丈夫だ。セーフ。じゃあ僕どうだ。頑張るぞ。あ、こんな。こうやって。これもう時間かかりすぎるな。これ。グッと押せばいいんじゃない。出て出て。グッと押せば。あ、ちょっとネバル君。ちょっと。ちょっと待って。なんとか。大丈夫。ほら、なんとかまだ。粉々じゃん。まだなんとか。ネバル君それなんとかどころじゃない。もう粉々だよ。まだくっつけ。ネバール君アウト。ネバール君君のことは忘れないよ。ネバール君納豆に君君たちのことは忘れないよ。はあ怖いな。覗き込んでくんじゃねえよ。これセーフ？折れちゃった。え、こっちアウト？これこんなの折った人いない。おうち1回ずつ1回行って。では今から3人とも。あ、嫌だ。もうこれは怖い。もうそのまま早くしようか。もう時間が危ない。120年や。120年や。正解はみんな分かったかな？